ベリーポッドキャストを始めることにしました。今わかりますでしょうか。これが生後4ヶ月のいびきです。そしてこちらが生後35年のいびきです。嫌だそうです。皆様いかがお過ごしでしょうか。私は今アメリカのシアトル近郊カークランドという町に住んでいます。なかなか喋ることは見つかりませんが、とりあえずポッドキャストに拒否されないような少しちゃんとした言葉を録音してみます。ここは9時半頃まで明るいので、今は8時半ですが、とても明るいです。3月中旬頃からロックダウンとなり、1月初めからセルフスタートが始まって、徐々に街に人が増えました。アウトサイドアクティビティは OK ということで、週末初めてのキャンプに行く予定ですが、物はさほど揃っていません。夫の夢であるノースフェイスのテントがあります。生後4ヶ月半の息子がちゃんとキャンプできるのかどうかは心配です。今日は以前上海に住んでいた時に知り合ったリュウさんとカフェに行ってお散歩しました。4年ぶりだったそうで、そんなに経ってるとは思いませんでした。彼女は今サンフランシスコで MBA の取得のために学校に通っていたんですが、コロナの影響で授業が全てオンラインとなったので、 Amazon のインターンシップの仕事をしつつ、違う都市にも行ったりしているようです。久しぶりに会った彼女はとても楽しそうでした。今日ずっとカフェで注文をしたところ、マスクをして、しかもアクリル板が貼ってあるので、普通に注文したらもっと普通に注文してたら聞き取ってもらえなくて、近寄ったらお願いだからその場所で大きい声で叫んでって言われました。そのアクリル板に大きい声で話してください、
スレッドの方がより礼儀正しいですとか書いてありました。すみませんでした。なかなか一人で喋るのは難しいけど、これ以上のテンションで話すのって結構辛いです。それでは。